じゃこんにちは。はい。はい、豊さん。はい。今回も豊の視点、はい、3連戦を振り返るということで。まあ、そうだね。はい。まあ、ここのところ、2連戦とかね、うん、まあ、そういうのが多くて、まあ、雨とか、まあ、3連戦とかにはなかなかならないんだけどね。そうですね。まあ、中止もあるしね、雨でね。はい、まずは。また、セ・リーグの結果から見ていきましょう。はい。はい、こちらで赤い枠が勝ち越しのチーム、はい、広島中日は2試合で1勝1敗ということでした。はい。はい。阪神よかったね。阪神、ね。連勝してね。はい。雨柳さんかと思ったら、はい、その日は試合を行われて、はい、まあ、初回に1点は取られたけど、うん、よく頑張ったね、粘ったね。そういうはね、前回の動画でも、うん、まあそうだね、青柳投手が流れを変えてくれるかなっていうところで、そうだね、まあ、見事にね、そうでした、青柳が流れを変えて、はい、まあ、連勝で3連勝できるかなと思ったら、やっぱそんなに甘くないね、やっぱね、うん、巨人も強い、うん、でその中で、まあ勝った試合で佐藤がホームランを打つとか、はい、ロハスジュニアがね、ホームランを打つとか、うん、やっぱ主力がね、打って、まあ、エースと言われる人がしっかり投げれば、うん、やっぱこういうゲームはできるし、阪神はまだまだね、はい、まあ、こう実際見に行った人に聞くと、はい、やっぱ阪神、元気がないというようなことも言われてるしさ、うん、でも甲子園に帰ってこの巨人戦を迎えた時にね、はい、まあ、矢野監督もベンチ前に出てきてこうハイタッチするとか、うん、いろんな動きがあったから、まあ、これから阪神の流れはちょっと変わってくるかなっていうふうに、まあ、感じさせるこの3連戦だったよね、はい、うん、だからこのままでは終わらない、うん、まあ、そんな感じがする。そしたらもうこれはすごく重要だった対戦だったってことですね。まあ、そうだね、この印象が、はい、はい。ただ佐藤の2番っていうのは、まあ、どうかなっていう疑問符はつくんだけども、うん、でもそれで勝ったんだったら、はい、まあ、それを、悪く、また状態が悪くなるまで変えた方、変えなくてもいいかなっていうような気もするしね。でも本来であればやっぱり4番でスタートしたんだったら最後まで全うさせるとか、まあ、そういうことが望まれるけどね。あえて今ちょっと調子が良くなってるなら、あえて打順を4番に戻すとかしない方が逆にいいかなって、うん、まあそうだね。それと、うん、新韓国人ウィル・カーソン、はい、いいピッチャーだね、うん、まあ、シューメーカーと投げ合ったんだけどさ、はい、非常に同じようなタイプでね、制球もいいし、はい、うん、まあ打ち取っていく、まあ、バッタバッタ三振というパワー系のピッチャーじゃなくて、うんうん、なんかこう駆け引きしながら投球をしていくピッチャーなんだけど、はい、まあ割といいピッチャーだね。うん、だから青柳、まあ、西、うん、まあ、この外国人とかウィルカーソンとかね、揃ってくると、うん、まあ、そんなに阪神がここまで低迷するような感じのチームでもないしね、うんうんうん、まあまああとは元気だよね。矢野監督が就任した時、矢野ガッツとか言われてたら、はい、でみんなが一緒にガッツポーズしてた、うん、なんかそういう雰囲気にもう一度ね戻れるようにね、はい、頑張ってほしいと思うね。はい、で一方巨人の方、はい、巨人の方はやっぱミスだね、うん、これ珍しくね、坂本のミスが失点につながるという、1試合で2つのエラーとか、ね、とかいろいろあったよね、うん、記録したけども、まあ、ほとんど送球ミスしない選手が、うん、もう送球ミスしたりだとか、少しちょっと疲れが出てきてるのかなっていうような感じもするし、あとはやっぱこう技術的なことで、はい、膝が少し弱ってるね、うん、ちょっと状態がねやっぱ高く処理するから、三遊間の深い位置なんかは下半身で投げれてないんだよね、うん、だからそういうことがやっぱミスにつながるし、なるほど、うん、だからここら辺は少し休みを与えてもいいかもわからないけども、もう一度坂本がやり直すっていうんだったら、もう少しやっぱ下半身の動き、うん、特に膝、こうそういうことをもう一回やった方がいいかもね。休んだ方が吉と出るのか、うん、その結果が難しいところですかね。昨シーズンもちょっと坂本選手が一度お休みをしたタイミングでチームの流れがちょっと変わったような、ちょっと怖いこともあったと思うので、そこが難しいところですか。そうだね。でも今回この阪神戦に限りでは坂本の守備で流れが変わっちゃったっていうところがちょっと見られたんで、ちょっとね、ちょっと様子見みたいなところはありますか。そうだね。でもこの一勝したっていうのは赤星、はい、でその試合でウォーカー新外国人が、はい、まあ、ホームランを打ち、はい、勝ちに結びつけたという、うん、赤星はやっぱりいいね、コントロールがいいわ、うん、じゃあちょっと巨人の新人はなかなか、うん、いいよ。だから赤星で抑えが大勢出てきて、はい、しっかり抑えたしね、はい、で新しいウォーカーっていうのがホームランを打ちっていう、うん、なんかこう
新しい人も出ながら、はい、まあ、巨人は勝ってきてるんで、うん、まあ、このままのペースでいけば、まあ、十分だよね。ただやっぱりミス、ここのとこね、巨人を見てるとちっちゃなミスが失点につながるケースが非常に多いんで、うん、まあ、投げてるピッチャーも若いとか、はい、まあ、そういうこともあり、はい、まあ、失点につながるから、やっぱりしっかり守ってあげる、ミスを少なくする、うん、まあ、次の3連戦ではそういう試合を見せてほしいね。で、広島中日、中日がまあ調子よく、うん、まあ、広島に乗り込んだんだけど、はい、まあ、初戦大瀬良に負けた。で、次は森下、大瀬良に代わって森下がエースになってもいいんじゃないかって言われる中、森下が炎上したね、うん、8失点ということで、ね、下に書いてあるミスとエースとのエースは森下投手のことでしょうか。そうだね、はい、まあね、ミスはもう坂本、はい、エースは森下、はい、もうこれはコッパみじんに打たれたという、うん、ね、まあ、というところで、まあ、追い上げはしたんだけども、はい、その失点が大きあまりにも大きすぎたよね。まあ、それと広島の方では、まあ、接戦3対2かな、初戦、うん、はい、まあ、勝ったんだけど、その中でやっぱり中崎、はい、栗林っていうのが8回9回ピシッと締めたという、うんうん、だから中崎も不安定ながら、栗林も不安定ながら、まあ、徐々に安定感を取り戻してきてるかなっていうような感じ。その両投手は豊さんが前に動画でもね、ちょっと不安っていうこと触れてた、そうだね、お二人ですが、うん、まあ、でもこうしっかり締めることができたというね、うん、で、中日の方はやっぱ森下に対して8点取るということはさ、うん、やっぱ打撃っていうのはかなりやっぱこう上向きになってきてるし、うん、こうチャンスにも強くなってきてるよね。まあ、昨年までの中日っていうのは、はい、まあ、ある程度チャンスは作るんだけど、得点圏で全くダメな選手が多かったね、うん、はい、まあ、その中で阿部っていうのも、ね、うん、勝負強いし、はい、まあ、木下石川とか、まあ、非常にこうビシエドも少しずつ上がってきたかな。だから本当に中日っていうのは勢いがあまり止まらないような感じがするよね、うん。じゃあこう今までの課題であった打撃っていうのは今シーズンは安定してきてるのかなっていうところですか。まあ、そうだね。だからこれ安定すると本当に優勝もあるからね、うん、このまま気を抜かないで、はい、まあ、気抜くことって、ね、多分ないと思うんだけども、はい、中日はもうこの調子で台風の目というか、まあ、うん、実力通りっちゃ実力通りの戦い方を見せてくれてるよね。なるほど、はい、はい。で、DeNA とヤクルト、はい、で、DeNA、上茶谷がいいピッチングをした、うん、はい、太田大志を1番に使ったら、うん、ホームランを打ち、うん、結果を出す、はい、藤田が2戦目で、はい、スタメンして、うん、まあ、ポイントで打って、はい、ね、活躍をする、はい、いい材料は揃ってるんだよ、いい材料は揃ってるんだけど、ね、3戦目なんか勝ちパターンに入ってて4対0でずっとリードしてたんだけど、勝ちパターンに入ってエスコバーが捕まりみたいな、うん、まあ、そういうことなんで、まあ、1勝2敗にはなったけど、はい、チーム的には外も戻ってきてるし、うん、外もホームランを打ったりとか、うん、まあ、結果を出してるから、はい、ピッチャーがちょっと頑張れば上位は伺えるという、うん、だからその新しく、太田が入り、はい、結果を出す、うん、藤田が戻ってきた楽天から、はい、まあ、結果をちょっと出すみたいな、うん、そういう、 こう気分的には上がる要素はたくさん持ってるんだよね、うん、はい、でもそれを勝ちに結びつけられるようにやっぱ頑張らないと、うん、だんだんだそういう機運もこう下がってくるから、まあでもいい感じにはなってきてるよ、うん、ね、あとはコロナの人間が戻ってきたら、ね、揃ってきたら本当の戦いが始まるから、うん、まあこう頑張っとけって、まあね、離脱してる選手がポロポロっていらっしゃるのが帰ってくるとこの今の機運もいい風になりますか。だから、まあ、なってほしいな、うんうん、いや機運的にはいいと思うよ今、はい、いいと思うけどやっぱ結果がさ、うん、出ないと困るなっていうね、はい、はい、でヤクルト、その下に書いてある粘りというのはヤクルトのことですね、うん、やっぱり4対0から、はい、最後はひっくり返して勝つとかね、うん、はい、まあ金久保が、ね、うん、まあ、横浜に非常に相性がいいみたいなんだけど、初勝利も DeNA からということで相性がいい、うん、その相性の良さをまあ出すとかね、うん、まあ、ヤクルトなんかまあ高橋奎二が投げたんだけど、うん、まあ、ゲームを作れなくて降板したけども、やっぱ負けをつけることなく逆転をして勝つとか、うん、まあ、日本一のチームだよね、うん、まあ、昨年やっぱ粘りがあるわ、うん、だから開幕戦で阪神のね、開幕戦で7点差をひっくり返したように、はい、やっぱひとたび乗せると
非常に怖いなという、うん、だからこの DeNA 戦2勝1敗で乗り切ったからね、状態あんまり良くなかったんだけど、はい、乗り切ったからこっからちょっと上向きになっていくかなっていう感じがするよね、うん、ただ言えるのは高橋奎二とか、まあ、奥川、はい、まあ、今ちょっと離脱してるけどね、うん、まあ、この2人両輪が活躍しないとなかなかA クラスっていうことはちょっと厳しいかもわからないよね。その両投手はやっぱ昨シーズンとは違った感じですか？まあちょっと違うな、やっぱりな。高橋奎二去年まではもっと勢いがあったんだけど、やっぱ研究されてるよね。ああ、確かにそれはありますよね。だからそれを乗り越えないとね、はい、まあいけないということだよね。なるほど。まあそういう、まあ、セ・リーグの、ね、うん、はい、3連戦だったね。はい、はい、続いてはパリーグ。こちらも、2試合だったカードが2つ。そうだね、はい、まあ、誤算だらけって、まずこっちから説明したいんだけど、はい、誤算だらけなんだよね、うん、これはロッテ、特にロッテ、うん、はい、これ日本ハムには非常に失礼な言い方かもわからないけども、はい、ロッテの石川と、佐々木朗希が投げたんだよね、はい、そこで2敗ってあんまり考えられないんだよね。これは相手が日本ハムだからとかそういうことではなくて、ロッテからすると必ず勝とうと思うピッチャーを2人当てておいて負けてしまったということですね、うん、だから勝たなきゃいけないんだよね、うん、絶対に、うん、だからそこをもう大量点で1試合目は負け、1試合目は、はい、佐々木朗希が8回まで完全で、はい、9回から増田に変わるんだけどさ、はい、その試合で日本ハムが1安打、万波のホームランで延長でね、うん、でその1本のホームランが1対0という試合を作り、まあ、ロッテが負けたという、日本ハムが勝ったという試合なんだけどもさ、まあ、ロッテからするとやっぱ勝ちたかったよね、うん、このそれまでの、うん、ね、佐々木朗希投手の内容もあって負けるということはあまり想像ができなかったと思うんですが、ね、佐々木朗希はね今日調子悪かった。そうですか。この前の完全をした時よりも、はい、うん、調子は明らかに悪い。はい、まっすぐはシュート回転をするし、はい、フォークボールはちょっと抜け気味だったんだよね。それでも打てないですか？それでも打てない、うん、それでも打てない。102球14三振、うん、まあ、取ってるんだよ、はい、取ってるんだけど、まあ8回に完全をしながら9回のマウンドには登らずという。これね、1点でも勝ってたら、うん、多分マウンドに登って完全試合またやってたかなって、2試合連続、うん、でも2試合にわたってヒット打たれてないわけだから、はい、で25イニング連続三振をずっと取り続けてきた、うんうん、まあそれも途切れたけどね。だけど完璧とは言わなくても、やっぱ相手をねじ伏せるだけの力があるということだよね。これ仮に9回も佐々木投手が投げていたら結果はどうだったんでしょうかね、うん、多分抑えたと思うよ。で延長に、うん、7、8、9の打順だから、はい、だからおそらく完全はやってたと思う。これはやはりもう監督さんとしては、うん、井口監督としてはもうどういう心理で、これね、うん、やっぱり2試合にわたって野手の気持ちを考えると、うん、やっぱ何にもできないわけよ。エラーもできない、うん、送球ミスもできない。もうね、守ることに必死でバッティングにならないような気がするよね。そういうところですか、うん、やっぱりずっと守りに緊張感があるから、はいはい、まあ、普段も緊張感は持ってるんだけども佐々木の場合はもう特別な緊張感でみんな守ってるよ。だから井口監督も、はい、やっぱ佐々木朗希の完全絶対やるだろうと思いながらも、うん、でも佐々木朗希を変えないとチームが動かないっていうふうに考えたんじゃない。なるほど。だからね、この選択はすごく難しかったと思うけど、うん、だけど俺は間違いではないと思うし、うん、佐々木朗希も2試合連続のあの緊張感で投げてると相当な疲労度があると思うよ。今ね、そのプロ野球で1試合完投するっていうことがあまりないですから、 それが2試合続けてってなると、そう、それはね、うん、大変な精神的な疲労もあるだろうし、まあ、体力的なこともある、うん、はい、まあ、昨日は102球っていう球数だったんだけどさ、はい、いや少ないじゃないかと思うけど、うんうんうん、でも全てが全力で投げてるから。そうですね、だから相当な疲労度がある。それとやっぱお客さんも満員だった、うん、前に飛んだら大歓声だから、うん、
うわー、ヒットかみたいな、ね、まあ、そういう中で、いろんな雰囲気ですよね。そうだね、だから、なんかね、フォアボールでも1個出したら、気分はすごく野手も楽になって、点取ってくれると思うよ。うん、まあ、次はノーヒットノーランでいいじゃんって思うぐらいの完璧な投球だったよね。そうすると、やっぱ井口監督としては、まあ、チーム全体のこと、まあ、もちろん佐々木投手も含め、うん、まあ、そうだね、将来的なことも考えてね。うん、で今シーズン ずっと持たさなきゃいけないから、やっぱあんまりこういう試合で引っ張ることはやめたね。勇気のいる采配でしたね。ただ負けにつながったっていうのが痛いよね。またそうですね。うん、ただ日本ハムの方は、逆に言えば、はい、佐々木朗希を勝たせなかったということは称えなきゃいけないと思うんだよ。やっぱ噂がよく粘ったよ。うん、噂も負けず劣らず調子も良かったし、噂あってね、ロッテにね、非常に相性が悪かったのよ、はい、今まではね、はい、だけどそこをこう点を与えないように、うん、1点でもやったら負けるっていうような、うん、やっぱそういう気持ちで噂が投げてたと思うんだよね、うん、だから万波のホームラン1本のヒットが、それはホームランで勝てる試合を作ったということ、うん、そうですね、うん、だからやっぱ素晴らしかったと思うよね、うん、完全試合とかノーヒットの完全試合では勝てないけど、うん、1本でも勝てるということだよね。そうですね、まあ、オープン戦でもあったけどね。そうですよね、日本ハムはそういうなんか、そうそうね、ありますね、うん、いやだから本当に日本ハムはよくロッテに対して戦ったと思うし、うんうんうん、1本のヒットで勝てる、うん、でも身を変わるね、万波とか清宮とか、うん、今川とか、うん、そういう選手たちがやっぱ伸びると、うん、もうヒットは少なくても一発で勝てるっていうようなチームになってきつつあるよね、うん、もう今までの日本のチームの戦い方とか雰囲気とかとは全然違う感じですか。全然違うけど、日本ハムの選手も佐々木朗希のおかげで非常にいい緊張感を持って試合をやった、できたんじゃないかなって思うよね、うんうん、はい、はい、でソフトバンクと楽天、はい、まあ、楽天が2勝する、はい、まあ、ソフトバンクの誤算は森抑えるのね、はい、で抹消されたんだけどさ、はい、やっぱ西川遥輝がホームランを打ち、うんうん、はい、それで勝ったんだけどもね、はい、やっぱこういくらいい試合をやっててもやっぱ最後に出てくるピッチャーが、うん、そうなると次の試合も、まあ、影響が出てしまうというね、うん、4敗中3敗が森なんだよね。だからそういうことを考えると森が抑えて出てきて失敗をよくしてるということで、うん、なるほど、うん、だからやっぱこうリフレッシュさせてやった方がいいし、うん、森の本来の投球ができてないということ、うん、まあ、そういうことがなんかちょっと響いてるかなという、うん、まあ、それとやっぱ打つ方も柳田、うん、栗原がいない、はい、まあ、みんなでつないで頑張ろうとしてるけど、はい、まあ、なかなかやっぱつながってこないよね、うん、で一方楽天の方は西川遥輝がいいよ、うん、ね、今年、いや楽天はね一番バッター誰にしようかっていうふうに非常に悩んだところがあったと思うけど、はい、西川一発回答してるね。うん、うん、まあ打ってもよし走ってもよし非常にいい雰囲気で西川遥輝がやってるな、うん、これは、これは西川選手にとってもチームにとっても、うん、とてもいい、まあ、そうだね、非常にこう楽天が状態がいい、うん、上位にいるっていうのは西川遥輝のリードオフマンぶりが、うん、まあ光ってるよね。なるほど、はい、でオリックスと西武、はい、でオリックスが勝ちました、はい、まあ、その中で、まあ、苦しんでた杉本にやっとタイムリーが出るとか、はい、ラオウ杉本選手、ね、で山岡が勝つとか、はい、山岡オープン戦で見た時そんなにいいかなっていうふうに思ったんだけど、うん、やっぱ本ちゃんになってくると、うん、安定してるね。あのピッチャーは体小さいけど馬力があるし、やっぱあのスライダーっていうのはなかなか打てないしね。だから非常にいいピッチングをしたということと、はい、杉本、うん、でまた吉田もこの、 あのカードで初ホームランが出たということでね、はい、だからこれからかなオリックスは、まあ、中島監督も渋い顔してずっと野球やってるけど、はい、まあまあまあ、杉本が当たってくると、うん、まあ、杉本4番から外されたけどね、うん、外されたけど、まあ、杉本が本当に4番に戻ってこないと、まあ、本来の打線にはならないんだろうけどもさ、うんうん、だけどまあちょっとずつでも結果が出てくるとね、気分的には上がってくるだろうし、うん、まあ、これからかなっていうふうに、はい、で西武、はい、ちょっと苦しいな、やっぱそれは
離脱している選手、オグレディだけではやっぱ勝てないよ、うん、やっぱこう打線のチームで隅田もさ、うん、非常にいいピッチングをしたりとかしてるんだけどさ、はい、やっぱ打線の援護がないとさ、なかなかやっぱピッチャー、まあ、勝てないし、うん、勝ちを拾っていけないしね、まあ東証王国だって、まあ、高橋光成が一勝、はい、今シーズン初めてしたんだけどさ、うん、まあ、高橋光成ぐらいになってくるとね、キャリアが、うん、まあまあ打てなくても2点ぐらい取って1点に抑えるっていう、ね、そういうエースの使命があると思うけども、はい、やっぱ隅田とか佐藤とかね、うん、せっかくいい新人が入ってきて、うん、やっぱ勝たすことがもうキャリアになってくるし、うんうん、いい投手になっていく条件だからさ、はい、勝つということが、はい、だからやっぱ打ってあげないとね、うん、いい素材もやっぱこう負けが先行したりとかいろんなことしてくるとやっぱこう気持ちが落ちてくるからね、うん、だからここら辺がちょっとやっぱこう主力が抜けた、まあ、5三というね、だからパ・リーグはなんか非常にこう3連戦というか、まあね、うん、まあ誤算だらけだったというね、思い描いた結果にはなかなか結びつかなかったそうだね、チームがあるということですね、はい、はい、まあそういうことで、まあ、3連戦を振り返ってきたけども、佐々木朗希はすごいな本当にすごい化けましたね、化けるというかやっぱランクが違うみたいな、なんか今までももちろんそうだったですけど、うん、なんか一つグンってなんかちょっと上がったな、抜けてきたな、うんうん、まあなんかそんな感じのね、はい、する、まあ阪神も連勝したりだとか、そうです ね、はい、まあこれからまたなんかこうごちゃごちゃになってきそうな、もつれそうな、はい、まあそんな予感がする3連戦でした。はい。